助。歩くもった冬の日暮れである。私は横須賀初登りに到客車の隅に腰を下してぼんやり発車の笛を待っていた。塔に電灯のついた客車の中には珍しく私の外に一人も乗客はいなかった。外を覗くと薄暗いプラットフォームにも今日は珍しく見送りの音影さえ後を絶って、ただ檻に入れられた子犬が一時時々悲しそうに吠え立てていた。これらはその時の私の心持ちと不思議なくらいに使わしい景色だった。私の頭の中には唯様のない疲労と倦怠とがまるで行く曇りの空のようなどんよりした影を落としていた。私は街灯のコッケットへじっと両手を突っ込んだまま、そこには言っている勇敢を出してみようという元気さえ起こらなかった。ファン、やがて発車の笛が鳴った。私はかすかな心のくつろぎを感じながら鳩の窓枠へ頭を持たせて、目の前の停車場がスルスルと後ずさりを始めるのを待つともなく待ち構えていた。ところがそれよりも先に出た魂日和出たの音が改札口の方から聞こえ出したと思うと、間もなく車掌の何かゆいののしる声とともに私の乗っている二等室の戸ががらりと開いて、13、14の小娘が太り慌ただしく中へ入ってきたと同時にふとずずしりと揺れて、おもむろに汽車は動き出した。一本ずつ目を区切っていくプラットフォームの柱、置き忘れたような噴水車、それから車内の誰かに周期の礼を言っている赤帽、そういうすべては窓へ吹きつける梅煙の中に未練がましく燃え倒れていった。私はようやくほっとした心持ちになって巻くタバコに火をつけながら、初めて物を言いを上げて前の席に腰を下していた小娘の顔を一別した。それは油気のない髪をひっつめの胃腸返しに言って、横撫での跡のある日々だらけの両方を気持ちの悪いほど赤くを照らせた、いかにも田舎者らしい娘だった。しかも赤じみたもえ黄色の毛糸の襟巻きがだらりとしだれ下った膝の上には大きな風呂敷包みがあった。そのまた包みを抱いた霜焼けの手の中には三頭の赤ギットが大事そうにしっかり握られていた。私はこの小娘の下品な顔立ちを好まなかった。それから彼女の服装が不潔なのもやはり不快だった。最後にその二頭と三頭との区別さえもわきまえない愚鈍な心が腹立たしかった。だから巻くタバコに火をつけた私は、後継にはこの小娘の存在を忘れたいという心持ちもあって、今度はコッケットの勇敢を漫然と膝の上へ広げてみた。するとその時勇敢の紙面に落ちていた外光が突然電灯の明かりに変わって、釣りの悪い何段かの活字が意外なくらい鮮らかに私の目の前へ浮かんできた。言うまでもなく汽車は今横須賀線に大井水道の最初のそれへ入ったのである。しかしその電灯の明かりに照らされた勇敢の紙面を見渡しても、やはり私の憂鬱を慰むべく世間はあまりに平凡な出来事ばかりでもちぎっていた。講話問題、神父神路、特色事件、死亡広告。私は水道へ入った一瞬間、汽車の走っている方向が逆になったような錯覚を感じながら、それらの錯覚とした記事から記事へほどほどく快適に目を通した。が、その間ももちろんあの小娘があたかも卑俗な現実を人間にしたような面持ちで私の前に座っていることを絶えず意識せずにはいられなかった。この水道の中の汽車と、この田舎者の小娘と、そうしてまたこの平凡な記事に埋まっている勇敢と、これが象徴でなくて何であろう。不可解な、過当な、退屈な人生の象徴でなくて何であろう。私は一切がくだらなくなって、読みかけた勇敢を放り出すと、また窓枠に頭をもたれせながら、死んだように目をつぶって、うつらうつらし始めた。それから幾分か過ぎた後であった。ふと何かに脅されたような心持ちがして、思わず辺りを見回すと、いつの間にか例の小娘が、向こう側から席を私の隣へ移して、しきりに窓を開けようとしている。が、重いガラス戸はなかなか思うように上がらないらしい。あの日々だらけの方はいよいよ赤くなって、時々花々をすすり込む音が、小さな息の切れる声と一致
ろん私にも幾分ながら道場を奥にたる者にはそういなかった。しかし汽車が今将に水道の岸へ差し掛かろうとしていることは、五色の中に枯れ草ばかり明るい両側の山腹が間近く窓側に迫ってきたのでもすぐに合点のいくことであった。にもかかわらずこの小娘はわざわざ閉めてある窓の戸を下そうとする。その理由が私には飲み込めなかった。いや、それが私には単にこの小娘の気まぐれだとしか考えられなかった。だから私は腹の底に依然として険しい感情を蓄えながら、あの霜焼けの手がガラス戸をもたげようとして悪戦苦闘する様子を、まるでそれが永久に成功しないことでも祈るような冷酷な目で眺めていた。すると間もなく凄まじい音をはためかせて、汽車が水道へなだれ込むと同時に、小娘の開けようとしたガラス戸は、とうとうバタリと下へ落ちた。そうしてその四角な穴の中から、すすを、したようなどすぐろい空気が、にわかに息苦しい煙になって、もうもうとさない笑みなぎり出した。案内員を妨害していた私は、資金を顔に当てる暇さえなく、この煙を満面に浴びせられたおかげで、ほどほど息もつけないほどせっこまなければならなかった。が、小娘は私に頓着する景色も見えず、窓から外へ首を伸ばして、闇を吹く風に胃腸返しの瓶の毛をそよがせながら、じっと汽車の進む方向を見合っている。その姿をバイエント電灯の明かり戸の中に眺めたとき、もう窓の外がみるみる赤くなって、そこから血の匂いや枯れ草の匂いや水の匂いが霊下に流れ込んでこなかったなら、ややせきやんだ私は、この見知らない小娘を頭ごなしに叱りつけてでも、また元の通り窓の戸を閉めさせたのにそういなかったのである。しかし汽車はその自分には、もうやすやすと水道を滑り抜けて、枯れ草の山と山との間に挟まれた、ある貧しい町外れの踏切に通りかかっていた。踏切の近くには、いずれもみすぼらしい藁屋根や瓦屋根がゴミゴミと狭苦しく立て込んで、踏切板が降るのであろう。ただ一流の薄白い旗が物ぐさげに母職を言っていた。やっと水道を出たと思う。その時その消息とした踏切のしがらみの向こうに、私は頬の赤い三人の男の子が、目白押しに並んで立っているのを見た。彼らは皆、この曇天に押しすくめられたかと思うほど、揃って背が深かった。そうしてまたこの町外れの陰惨たる風物と同じような色の着物を着ていた。それが汽車の通るのを仰ぎ見ながら、一斉に手を挙げるが早いか、痛い気な喉を高く反らせて、何とも意味のわからない歓声を一生懸命に音ばしらせた。するとその瞬間である。窓から半身を乗り出していた霊の娘が、あの霜焼けの手をつと伸ばして、勢いよく左右に振ったと思うと、たちまち心を躍らすばかりだんな火の色に染まっているみかん葉をよそい包むつ、汽車を見送った子供たちの上へバラバラと空から降ってきた。私は思わず息を飲んだ。そうして刹那に一切を了解した。小娘は、おそらくはこれから方向先へ赴こうとしている小娘は、その懐に像していた行く、飲みかんを窓から投げて、わざわざ踏切まで見送りに来た弟たちの牢に報いたのである。母職を帯びた町外れの踏切と、小鳥のように声を上げた三人の子供たちと、そうしてその上に乱れ落ちする鮮やかなみかんの色と、すべては汽車の窓の外に、しばたくいとまもなく通り過ぎた。が、私の心の上には、切ないほどはっきりと、この光景が焼き付けられた。そうしてそこから、あるえたいの知れない老な心持ちが湧き上ってくるのを意識した。私は公然と頭を上げて、まるで別人を見るようにあの小娘を注視した。小娘は何時かもう私の前の席に帰って、肺腑片ひびだらけの方を萌え黄色の毛糸の襟巻きに埋めながら、大きな風呂敷包みを抱えた手に、しっかりと三頭きっぷを握っている。私はこの時初めて、言いようのない疲労と倦怠と、そうしてまた不可解な、過当な、退屈な人生をわずかに忘れることができたのである。今日はここまで。おやすみなさい。